定時制高校は全日制とどう違う？時間帯や学費、卒業までの年数を徹底紹介。皆さんこんにちは。今回は定時制高校の仕組みをテーマにお話ししていきます。高卒資格が欲しい方で定時制高校が向いているかどうか知りたい方はぜひ最後までご覧ください。定時制高校は高等学校課程の一つで、日本には約800校あり、うち9割が公立となっています。毎日登校が必要ですが、1日の授業時間が4時間程度と短い学校が多いのが特徴です。夜間に通う必要があると思われがちですが、夜間定時制、中間2部定時制、3部制と分かれている学校が多いため、昼間に通うことも可能です。夕方から始まる時間帯を選べば、仕事をしながらでも通学できます。定時制高校の卒業条件は、3年以上の在籍期間と必要単位の習得ですが、1日の授業時間が4時間程度の場合は、卒業に必要な単位数の関係から4年間で卒業する人が多くなります。ただし、単位制の定時制高校の場合は、別の部の時間帯にも出席し、単位を習得することで、3年間で卒業することも可能です。定時制は全日制と同じく、公立よりも私立の方が多く学費がかかります。授業料だけでも、公立と私立には10倍以上の開きがあることも珍しくないため、私立を選ぶ際には、どれくらいの費用が最初に必要なのか、十分確認しましょう。定時制高校卒業後の進路については、就職者が約3割、大学などへの進学者が1割、専門学校への進学者が 1.5 割、そして3割以上の進路はそれ以外となっています。定時制高校を卒業しても、卒業証書には定時制という文字はありません。ただし、履歴書には定時制と書かないと学歴詐称となる企業もあるようなので、注意が必要です。定時制の入学試験では、国、数、英といった基本的な学力テストのほか、自己 PR の書面、中学校での調査書などを求められます。学校によっては、作文と面接での入学が可能な場合もあります。定時制のメリットは、授業時間が短い、入試が調査書重視でないなどがあります。一方で、毎日通学しなければならない、自分のペースで勉強を進められないといったデメリットもあります。定時制に通う目的が高校卒業資格が欲しい、大学や専門学校に進学したいからというものであれば、通信制高校や高卒認定という方法もあります。自分の目的と達成するための方法を知って、自分に合った高校を選んでくださいね。